じゃあ音。はい、じゃあお願いします、ね。あ、もう8時ですね。はい。始めていいですか。はい、皆様こんばんは。こんばんは。第21回アルビオンラインスタジアム94ジャパンスペシャルのスタートです。皆さん。いらっしゃいませ。どうもありがとうございます。ありがとうございます。司会進行、立石ゆうきです。よろしくお願いいたします。お願いします。そして、アルビオンラインスタジアムといえば、サブ MC、出来心、秋山智信と、出来心、大谷はじめです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやー、毎回ここでイヤホン外れますよね。いや、もう、うん、そうだ。今日、イヤホンしなかった。今日ね、僕たちにとっても、仕事納めですから。あ、そうだそうだ。ね、もう、気合い入れて。12月の29日のこの年の瀬にですね、今年だから最後の、2020年最後のオンラインスタジアムの開催ということになりまして、これが終わったら我々も、のんびりムードですよ。はい。うん。ビッグスワンも今、冬季休業中ですもんね。そう。で、今日、アルビの事務所にね、我々お邪魔して、オンラインスタジアムこれからお届けをするんですけれども、はい。この事務所も、もう我々関係スタッフのみで、はい。ね、少数精鋭でやってますね。本当ですよ。ちょっと底冷えが激しい。なんか今日ボイラーがですね、止まってるそうです。ね。全体の暖房がね、切れててね。今石油ストーブしかないからね。めちゃくちゃ寒い部屋からお届けをいたします。今日はですね、いつもと違う企画なので、はい、のサポーターの方、見てくださってる方、ありがとうございます。プラスアルファで、きっと普段 J リーグをご覧になってる方、そして今日参加してくれる選手の各チームを応援されてるサポーターの方、ご覧いただいていることと思います。今日は素晴らしいゲストとともに、94ジャパンの2011年のメキシコ開催の U17 ワールドカップの様子を振り返りながら進めていこうというアルビオンラインスタジアムとなっておりますので、ぜひ最後までお付き合いください。はい、もう皆さんパチパチパチというコメントをたくさんありがとうございます。コメントいただいて、拍手していただいて、はい、今日は札幌サポですという方、ありがとうございます。すごい、今日はね、垣根を越えて皆さんと一緒に年末をね楽しみたいなと、うんうん、またツイッターの方でも、はい、ハッシュタグアルビオンラインスタジアムでぜひツイートしていただきたいんですけども、新潟マヨ旅夫さん、うん、待ってましたということでありがとうございます。選手たちには悪いけどお酒を飲みながらただいま待機しておりましたということでありがとうございます。いいじゃないですか。ぜひぜひよろしくお願いいたします。で、今日これご覧いただく方は基本 YouTube でお楽しみいただけるわけなんですが、はい、参加方法もろもろをですね、出来心から、はい、ご案内をお願いいたします。説明させていただきます。よろしくお願いします。こちらのアルビオンラインスタジアム、皆さんと、参加型の双方向の配信となっております。皆さんには配信映像視聴していただいて、スーパーチャットで、クラブを応援していただくことも可能となっております。そして皆様からの熱い応援コメントもよろしくお願いいたします。YouTube のスーパーチャットについてご説明いたします。まずはお手持ちの Google アカウントで、YouTube にログインしていただきます。コメント欄の下にある円マーク、日本円の円マークをクリックしていただいて、そこからスーパーチャットを送信する画面に飛ぶことができます。そちらから応援コメントを一緒に添えていただいて、そちらから金額を入力していただきます。そこまで入力しますと購入して送信というボタンが出てきますので、こちらをクリックしていただいて、その後に支払い方法を選択していただいて、そこで晴れて、ギフティング完了と、コメント欄にギフティングした金額とコメントが表示されますので、我々も取り上げさせていただきます。今回ギフティングなんですけれども、皆様からいただいた今回のスーパーチャットの収益は日本骨髄バンクに寄付し、骨髄バンク事業の推進に役立てられるということなので、皆さんぜひご協力をよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。よろしくお願いいたします。ということで、全員みんなでね、うん、はい、また楽しみたいなと思いますので、お願いいたします。うん、これ、皆さんのね、ギフティングが役に立つというね、そうなんです。いいじゃないですか。はい。ぜひご参加ください。よろしくお願いします。お願いします。ということで、もう年の瀬の、もうみんな忙しい時期は終わりましたがね、あとはご実家、ご自宅でゆっくりっていうところだと思うんですけれども、今日はさまざまな角度からサッカーのお話と、最初にもちょっと触れた通り94ジャパンスペシャルということですから、その当時のワールドカップ U17 メキシコ大会ご覧になっていたっていう方も、こう思い出をね振り返りながら楽しんでいただくような企画になっております。簡単に振り返らせていただくと、2011年、U17 ワールドカップメキシコ大会が開催されました。その時活躍をした17歳以下 U17 の日本代表、1994年生まれを中心に編成されていたということもありまして、通称
94ジャパンと呼ばれております。監督をお務めになっていたのは吉武博文さんだったんですけども、この吉武監督の指揮のもと、ショートパス主体のポゼッションサッカーで躍進をしまして、本当に素晴らしいサッカーを見せてくれました。準々決勝でブラジルに敗れたものの、1993年大会以来、18年ぶりにベスト8の成績を収めました。このベスト8というのが U17 ワールドカップの最高成績タイということになります。で、現在は多くの選手がもう油に乗った乗りに乗ったという世代になりまして、 J リーグまた海外のリーグでクラブの主力として活躍をしております。なんといっても日本代表でも中心世代となりつつある、もう花のある華やかな、そんな選手たちが揃っていたチームだったわけなんですが、まず一人ずつ呼び込みながらご挨拶をさせていただこうかと思います。緊張してきました緊張してきましたよ。いやもうね、豪華な面々ですから、すごいですよ、素晴らしいんですよ。まず、ほら見えてますね。お久しぶりだ。先にじゃあ紹介しましょうか。アルビレックス新潟の一員としても以前活躍をされました。現在は柏レイソルの一員です。新潟県長岡出身プレイヤーでもある川口直樹選手、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。お久しぶりです。お久しぶりです。お久しぶりです。お元気ですか？はい、元気です。相変わらず笑顔が可愛いですね子供も大きくなりましたか？あ、もう4歳になりました。ねえ、そうですよ。川口さん、はい、今日はアルビの企画に参加するの久しぶりだと思いますけど。そうですね。いろいろ思い出話もよろしくお願いしますね。はい、お願いします。皆さん、川口選手に向けて の、 あのコメントたくさんいただきますよ。ありがとうございます。加藤トームさんですかね。うん、たくましくなりよったなという。マルちゃんさん、長岡の星、直樹という。ありがとうございます。ポムポムプリンさん、お久しぶりです川口選手という、皆さん川口選手のコメントたくさんいただいております、はい、そして札幌ドゥさん、スーパーチャットありがとうございます、はい、そしてトーム加藤さんですかね、うん、では早速何気にスーパーチャー初めてですわということで、ありがとうございます。ありがとうございます。さあ続いて呼び込ませていただきます。次は我らがアルビでよろしいですか？呼び込んでいいかな？はい、アルビレックス新潟、新潟出身の早川文也選手、よろしくお願いします。どこに出てくるか、お、来た、完全に乱してた今。早川さん、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。よろしくお願いいたします。今日はありがとうございます、うん、今さっき YouTube で見てましたよ。 ありがとうございます。早川さんの前に先に懐かしい顔一人参加してくれてますよ。そうですね、あのちょっと元気が足りないなと思って見てたもうちょっとバチバチの人見知りなんで、すいませんちなみに2人はいつ以来ですか？以来で新潟でプレーしてる時以来ぐらいかな。あのレイソルに試合にこっちのホームでやった時ですかね。そうだそうだ、そうだね、その時以来か。じゃあ試合以外ではあんまり顔合わせてなかったからかなり久しぶりですかね、そういう意味では。そうですね、そうですね、ちょくちょく LINE はしてましたね。でも、はい、連絡は取ってましたね。早川選手も今日はよろしくお願いします。お願いします。はい、よろしくお願いします。さあ続きまして、嬉しいですね、こうやってアルビオンラインスタジアムに参加してくれる各チームの活躍する選手たちなんですが、清水エスパルスに所属して2020年シーズンプレーをされておりました石毛秀樹選手、よろしくお願いします。お願いします。今来て石毛選手、いや94ジャパンにね、やっぱり石毛選手は大活躍されたね。大活躍ですからね。お、石毛選手お茶飲んでるところですかねまた秋子鳥山さんがスーパーチャット、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ずっとこの四字熟語かのように石毛秀樹っていう画面が出てますね。どうも石毛選手、よろしくお願いします。よろしくお願いします。石毛さん思ってた感じと、エスパレスのロゴが横になってますけど自分が逃げ分身みたいになってるよすごいですね、なんかイザムの PV みたいなのなんかダメだ、ずーっとエスパレスが横なんです収まりが。英語これ始まってました？あ、始まってました。今始まってました。本番中です。なんか俺ずっとホストが待ってますみたいなんで動かなかったんですよ。あ、すいません、お待たせして。
で、そしたら、ね、今ちょうど始まりました。今もうなんかわかんねえっす。大丈夫です。ひとまずロゴはじゃあ背中で隠しましょうか。そうですね。了解です。どうも今日はありがとうございます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。石毛選手にとってももしかしたら懐かしい顔ですか。今画面上にお二人見えてますけど、選手が。はい、あ、でも今年か一回みんなでズームしたんで、うん、まああれですけど、はい。そうじゃん、それ忘れてた。ズームしたんですか。いよいよ皆さんで。あ、94点のメンバーでみんなでしたんですよ。おお、あの自粛期間中に。はい、それ忘れてました。めちゃくちゃめちゃくちゃしてる。さっき試合以外でほとんど会ってないって言ってましたね。この時は何人ぐらいでやったんですか、ズームつないで。ぐらいだっけ、10うわ、すごい。やっぱ当時のことを振り返ったりとかですか。そうですね、あとはまああの時と同じようなメンバーにいじられ、いじりみたいな感じでした。そのメンバーの中では誰が一番いじられるんですか。誰。94ジャパンの木田じゃないですか、木田。あ、そうなんですよ、キャプテン。なんか納得。マリノス。そうなんですね。そうなんですね。でも、あの当時一緒に活動していたメンバーっていうと、まあ、ワールドカップでいうと9年前、2011年ですけど、その後もずっとお互い選手同士で、早川さん、いい関係築いてるってこと？そうですね。あと試合とかであったりすると、やっぱり、試合終わった後とか試合前とかも話したりもしますし、うん、まあ、なかなか今 J1 の選手たちは会えてないですけど、会いに行きましょう。はい。石毛選手はどうですか、その同じ94ジャパンのメンバーってどんな存在ですか。まあ、やっぱり刺激になりますよね、いろいろみんなの活躍を。はい、いろんなニュースで耳にしますし、まあ、対戦相手として戦ったりするし、はい、やっぱりみんなの活躍は刺激になります。うん、川口選手は。そうですね、まあ、ほぼほぼ青春を共にしたメンバーなんで、なんかいろいろ思い出があって、またそれをプロのピッチで一緒に戦えるってなんか不思議な感じですけど。うん、今日はまあその時の大会を振り返りながらというのがメインになるんですけれども、後ほどですね、もう一人選手準備整い次第お迎えをさせていただきながら進めていこうかなと思うんですが、当初アルビオンラインスタジアムの企画の中で岩波拓也選手の出演が発表されておりましたが、岩波選手に関しては都合により今回欠席となっております。楽しみに待っていた皆様も申し訳ございません。代わりにこの華やかなもう一人加えて全部で4人の現役プレイヤーを交えながら今日のこのトークショーは行われていきますので、ぜひ最後までお付き合いください。さあではちょっと進めながら待ちましょうか。もう一つね、はい、入ってくださるのを待とうと思うんですけども、今ですね650人の方がすごい見ていただいて、ありがとうございます。ありがとうございます。まずはじゃあアルビの早川選手、はい、2020年のシーズン振り返っていただくとどんなシーズンでした。いや、無観客試合が多くてちょっと苦しいシーズンというかありながら、ただやっぱり途中からいろんな制限が変わってきて、やはりそうやって応援していて、もらえてプレーできるというのはものすごく幸せだなっていうのを感じましたし、僕自身も本当に久しぶりのシーズン通してのあのリーグ戦だったので、あのものすごくコンディションとかあの試合経験できるっていうのは本当に大きな経験をできたなと思いますね。あの振り返るとね、去年の秋になって久しぶりにピッチに戻ってきたじゃないですか、はい、で今シーズンはもう本当特にシーズン中盤以降はもう出ずっぱりって言ってもいいような状態でフル稼働だったわけですけど、疲労的にはどうです今シーズン直後で。はもうだいぶ疲労はいいですけど、やはり試合中とか、まあ、言い訳になりますけど結構きつかったなっていうのは素直に、はい、感じました。そのきつさとか疲れがちょっとこう気持ちよかったりとかっていうのもありました。いや、もう気持ちよくなかった。それはもう昨シーズンの話かな。そうですね。なんでまあそれをどれだけ来シーズンあの課題としてできるかが大事かなと思って、来シーズンがすごい楽しみです。はい。
川口選手は、アルビでももちろん活躍して見ている方もおなじみの方多いと思うんですけど、柏でのシーズンどうでしたか、今シーズンは。はい、そうですね、知ってる人もいると思うんですけど、今年センターバックやったんですよ、まさかの。多分新潟にいる人は考えられないと思うんですけど。考えられない。はい、なんで。井戸一番に。まあ、そういういろんな経験もできましたし、まあ、あとこっちでクラスターが起きちゃって、うん、本当に命の大切さだったり、そのコロナの怖さっていうのを、こう、近くで見て、すごい、貴重な経験ができました。ね、結構ね、チームの活動にも影響が出る大変な時期あったと思うんですけど。はい。そうですね。結構その前から制限だったり、予防っていうのはちゃんとしてたんですけど、それでもやっぱり、こうやってクラスターが起きちゃうっていうのは怖いなって、改めて思いました。そうですね。そして、石毛選手。石毛選手はですね、今シーズン怪我などもあったと思うんですけれども、振り返っていただくといかがでしたか？いや、本当に怪我に泣かされたシーズンになってしまったなと思いますね。まあ、去年も右膝の前十字靭帯を怪我してしまって、ほとんど丸2年プレーできてないので、本当に悔しさが残ってます。だから、リハビリ期間が去年、今年と相当長かったわけですよね。はい、そうです。気持ち的には難しかったですか？そうですね、今年の方が気持ち的にはかなりしんどかったですね。まあ、それぞれ来季以降に向けてっていうところもね、きっと思いがあると思いますから、そこはまた最後の方でお伺いしたいんですが、もう一人待っているんですけれども。全然コメントいただいてるんですけれども、コメントの紹介させていただいて、はい、コメントいきましょうかね。はい、ディアンジェロ・ビーズリーさん、お互いの第一印象を知りたいですという。お、皆さんって2011年の6月に試合あったと思うんですけど、何月頃初めて合流されたんですか？もう昔から知ってた。昔からですね。14とか13歳ぐらいから。そうですね。それぐらい前になるんですね。はい。どうでした、第一印象は。組み合わせ。第一印象。川口選手、石毛選手の第一印象。ちょっと言いにくいかもしれないんですけど。直樹は、僕、新潟で小さい時からやってるんで、もう丸坊主だったんですよ。そうですよね。うん、今もうおしゃれな髪型で。そうですね。いやー。靴下なのにこんないかつい丸坊主のやついるんかと思って。結構広くて。やついいなと思って見てました。確かに。これね、川口さん先に言っときますけど、後で写真出てきますから、ね。はい、あマジっすか。バッチリ映像の黒歴史や。反動なのかと思いますけど。今ね、伸ばされてる。石毛選手の第一印象は、三浦選手どうでした？シンプルに黒いなと思って。昔からさ、色黒かったよね。いや、真っ黒。ね、もう真っ黒。ね、しかも坊主じゃなかった？そうだよ、直樹と一緒に坊主。あ、一番最初は。でさ、オレッチオレッチって言ってたじゃん。あ、一人称オレッチだった。静岡弁ですね。ああ、そっかそっか。ああ、なるほど。それで、オレッチってなんだよみたいな感じで。それが印象に残りますね。俺が一番印象に残ってますね。もしかすると、来シーズンのゲーフラにオレッチって書かれるかもしれないですね、先生。石毛選手から見て、またお二人、文也選手、川口選手の第一印象ってどうですか？文也は、最初、その、まあ、オレッチって言ってた時の、初めて会った時に、なんか、最初に、俺が呼ばれる前のなんか代表みたいなのに、先に呼ばれてて、ちょっともうなんか俺慣れてる予感の風格がすごい出てて先輩風じゃないですけど、あ、もうなんかめちゃめちゃこの人ちょっと怖いかもって最初思ってました。怖かったんですね。なるほど。え、川口選手の第一印象は？
直樹はもう坊主ですね見た目しかないじゃないですか皆さん。いやでも直樹もなんかまだ当時はフォアでやってたから本当にまあもう見た目とプレースタイルのゴリゴリさがマッチしてて、はい、本当にもうゴリゴリタイプのフォワードだなっていうイメージですね。あなるほどじゃあこれあの川口選手の坊主の話題も出たからちょっと最初にこれ見てもらいましょうか。ちょっとマジっすか。今回のねヒューロンジャパンの、まあ、目玉でもありますよ2011年のメキシコ大会 U17 ワールドカップその時の選手入場後にほらチームでみんなで写真撮るじゃないですか、うん、その時の一枚がこちらでございます。今出るかな。あ、画面の切り替えね今行っていただいた。少々お待ちください、はい、あの今から見ていただこうと思うんですけどちょっとこれも見ながら当時のメンバーの紹介もあのまた簡単にしながら進めていこうかなと思います、はい、お、岩波選手かな。パクだねこれは。やっぱり今の J のプレーしてる姿見てるとさ、あどけなさというか、そうですね、線の方が今一瞬見せてる。ほら、あちょっとほら、あ今、あ坊主の人たち写真は、こう並ぶと確かに目立ってましたね。あ来ました。あちょっと皆さん、探してください。今、あれかな、フミヤ選手が隠れちゃうかな、われわれの。見えてますよ。見えてますね、そうだよね。ちょっと待ってくださいね。見えてますかね。あ、来ました、来ました、来ました。みんな男前ですね、でも。これちなみにね、背番号2番、あ、もう言わなくても皆さん分かるかな、見てくださってる方ね。うん、後列の右から2番目にいました、丸刈りの人。いました、いました、うん。これは確かに目立ちますね。柄悪いって。柄悪いな。なんかこれは柄悪いわ。本当に。あと前列の一番左ですね、石毛選手。そうです。黒いですね、確かに。黒いな。いや、健康、なんか何ですかね、やっぱり皆さんすごいですね、このを見ると。で、前列一番右が早川選手。うん。早川選手、目つき悪いな、これ。そうですね。怖いと言われる。ちょっと尖ってらっしゃる。この後ろの岩波選手もっと怖いですけど皆さん目が座ってますね。ね、ちなみにもうそうそうたるメンバーでちょっと触れさせていただきますと当時の U17 ワールドカップ日本代表94ジャパンのメンバーですが、ゴールキーパーには中村浩介選手、淡川俊太選手、三川由美選手、またディフェンス登録で今日今出てくれている川口直樹選手のほか岩波拓也選手、そして海外でプレーしてますね、上田直道選手、同じく海外村谷誠選手で、アルビ早川文也選手、あとは、2019年をもって引退されてるんですけど新井純平選手が、あの純平さんがいて、高木大輔選手、高木大輔選手はね吉明選手、高木吉明選手の、はい、弟兄弟ですからね、ご兄弟ということで数聞きたんじゃないですか。あ、深井選手がお今ありがとうございます、このタイミングで来てくださいました。深井選手よろしくお願いします。すいません、申し訳ないです。なんでゲートブリッジコンサドーレさんもね、プレーをされておりました。深井和樹選手、よろしくお願いします。よろしくお願いします。やべえ、だいぶ遅いな。だいぶ遅いよ。あの、一応ちょっと聞いていいですか、何してたんですか。あの、全然入れなかったんですよ。だよね。そうだ。はい。パソコンのあれ、さっき石毛選手も困ってましたもんね、最初ね。あ、本当ですか。そうです、はい、俺も10分ぐらい入れなかったっす。雲の上にいて天人みたいな。すごい、足場が大丈夫かな。もすごい。よろしくお願いいたします。いや、本当に豪華な面々で。深井選手、あの、はい、もうだいぶトーク進んでるんですよ。はいはい。で、一応ちょっとあの自己紹介兼ねて、あの2020年シーズン振り返っていただけますか、札幌でのシーズン。そうですね。個人的にはちょっと怪我が多くなってしまって、悔しいシーズンだったんですけど、チームとしてはすごい新しいことにチャレンジして、これからの方向性っていうものはいいものを示せてたと思うんで、まあ来シーズンいい結果が出せるようにまた頑張りたいなと思います。あの、
深井選手、札幌でね、今新潟でプレーする堀米選手、ゴメス選手がいますけど、はいはい、ちょうど同期で同じタイミングでトップに昇格されてるんですよね。はいはい。当時のことを振り返っていただくとどうでした、その堀米選手との関係性というか。そうですね、ゴメスとは小学生からずっと一緒にやってて、ポジションも近く、すごい、なんていうんですかね。まあ、いい意味でライバル関係で、刺激し合える、いい仲だったかなと思いますね。今、早速ですね、深井選手が来て、アンパンさんがですね、深井くん待ってましたというスーパーチャット、ありがとうございます。ありがとうございます。ございます。それから札幌ドゥーさんからもスーパーチャットいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。多分深井選手本人は何のことか分かってないと思います。スーパーチャットで見返してください。投げ銭がありまして、じゃあ、どうしようかな。石毛選手、深井選手の印象はどうでしたか、はい、当時振り返っていただいて。第一印象、和樹は本当にもう直毛のイメージですね。皆さん髪型しか印象残ってないですか。髪か肌色ですか。本当にもう、はい、ハリネズミみたいに。ハリネズミ。あ、髪の毛がもうすごくて、直毛のイメージがめちゃめちゃあります。ちょ、今ちょっとおしゃれになってますけど。あ、そうなんですね。昔は、はい、だってまだ幼い頃っていうかね、ちっちゃい学生時代の頃に初めて会ってるわけでしょ。そうですね。逆に深井選手はこの今お三人、川口選手、そして文也選手、石毛選手の第一印象ってどうでした？僕はこの代表に入るの3人より全然遅くて、僕からしたらすごい3人とも、有名人だったので、すごい最初は緊張しましたし、それでもこの3人はすごい最初から優しくて、うまくチームに溶け込むのを、サポートしてくれたなっていうのは覚えてます。うーん、石毛選手もさっき同じようなことをおっしゃってましたけど、うん、文也選手が怖かったという、うん、怖かったですか。ノーコメントでいいですか。一番怖い反応じゃないですか。あ、僕ですか。あ、はい、あ、そうです。フミヤは、僕的にはすごい一番優しくて、お、握手されてますね。これは本当なんですけど、最初僕、代表入った時に、いきなり試合に使われてというか、使っていただいて、すごい緊張した中で 何も分かんない状態で試合に出たんですけど、まあ、もちろん周りのいろんな選手からいろんな要求されたり、まあ、いろいろ厳しいこと言われたりっていうのはあったんですけど、まあ、フミヤだけは唯一すごい、なんていうんですか、励ましてくれて、まあ、本当にフミヤがいなければ結構精神的にもきつかったなっていうのは覚えてます。フミヤ選手が満足そうな顔で、どうやって顔してますね。上でね、大丈夫ですか。フミヤ選手から LINE もらって言わされてないですか。大丈夫ですか。台本なんですか、これは。大丈夫です。ということで、今ですね、川口選手のそのQ4ジャパン時代のですね、髪型が今とは違って坊主だったというお話がありまして、うん、それを皆さんで見ようということなんで、もう一度画像の方、はい、改めてね、当時の9年前ですね、2011年メキシコ大会ワールドカップの時の U17 日本代表試合に向かう時の集合写真を深井さんも一緒に見てくださいね。深井さんのさっき石毛選手から第一印象あった直毛ぶりが多分これで、ね、分かっていただけるんじゃないかと思うんですけど、ちょっとじゃあ画面切り替えますよ。出てくるかな。9年前、これ今ねメンバー表またちょっと後でおさらいしますね。今ディフェンダーのところまで行ったのかな、はいはい、ほら背番号5番。うわー、ほん、確かに。でも僕もそんな風に、ね、おしゃれな、やっぱ
川口選手の髪型の隣だった比較対象だね。比較対象が。すごいですね。これ、あの、どうですか、深井さん、この懐かしの写真見て。いやー、懐かしいですね。これ何の試合？これワールドカップの時じゃないかな。ブラジル？これブラジルじゃない？ブラジル戦の前の写真か、試合直前の。でもさ、コウスケさ、こんな顔してさ、ちょっと背伸びしてんの結構面白くない？ちょっと背伸びちょっと浮いてますね、かかと。キーパーのね、中村コウスケ選手。背伸びしてましたね。確かに。これやっぱり大きく見せようと。やっぱ上田選手も大きいから。そういうことなの？本当に？かわいいですね。本当だ、よく気づきましたね。ね、さっきディフェンダーまで紹介したのかな、はい、ミッドフィルダー以降の U17 ワールドカップ日本代表当時の Q4 ジャパンメンバーなんですが、ミッドフィルダー今ご参加いただいてます深井一樹選手、その他望月レオ選手、石毛秀樹選手、そして木田拓也選手、野沢秀幸選手、秋野博樹選手、いやすごい、でフォワードに南野拓実選手、鈴木龍河選手、松本雅也選手、中島翔也選手、そして鈴木武蔵選手、いやすごい、監督は今シーズンまで東京ヴェルディのコーチをお務めになっていて、退任が発表になっているんですけれども、うん、吉武博文さんが監督をお務めになっておりました。あの早川さん、この吉武監督が作っていったこのチーム振り返っていただくと、どういうコンセプトでやってた思い出があります？コンセプトとしては、まあ、世界を驚かすというか、まあ、自分たちのスタイルで、みんなで共鳴っていうキーワードを使ってたんですけど、共鳴、共になる、なるっていうんですか、うんうん、なるで、共鳴っていうのをあのコンセプトに掲げてて、特にあのみんないろんな個性がある中で、このチームとしてどれだけいろんなそういう個性を生かして、あの強く自分たちらしくプレーできるかっていうのをすごいあのコンセプトに掲げてたので、そういう意味ではものすごくこの世代のうちにそういういろんな部分を感じることができて、もうすごく今にもたくさん生きていることがたくさんあるなっていうふうなことを感じるので、やっぱこのメンバーとプレーできた、また吉武さんとプレーできたっていうのは、ものすごく今のサッカー人生において財産になってるなと思います。あの石毛選手、今見ても美しいって思えるくらい、すごい綺麗にパス繋いでサッカーやってましたよね。はい、そうですね。でも、あのサッカーずっと立ち上げからやってたわけではなくて、うん、アジア大会勝ち抜いたときは あそこまで綺麗に相手を崩してっていう感じのサッカーはしてなかったんですけど、本当に大会が6月で、その年入ったぐらいかな、いきなりああいうサッカーをちょっと目指す感じというか、結構ミーティングとかでも言うようになってやったので、まあすごくやっぱみんなの能力がやっぱ高かったなっていう、それであんだけ世界と戦えたっていうのは、はい、すごい、まあ、みんなに感謝しますね。深井選手はどうですか、振り返っていただくと。そうですね、やっぱり自分たちのやってきたサッカーで世界に通用したっていうのはすごい自信になりましたし、やっぱ自分としても、あの大会がすごい大きなきっかけで、そこを基準に、練習していこう、もっと上手くなっていこうっていうふうに思えた大会でした。川口選手は？この代表がきっかけでサイドバックするようになって、なったんで、まあ、この代表の活動がなかったら、フォワードのままプロになれなかったか、わかんないですけど、まあ、こういう、そういうきっかけを与えてくれた場所ではあるんで、僕としてはすごい感謝してます。あれ、あのポジションの話で言うと、早川選手は、もう、キーパーとセンターバック以外全部やったぐらいの大会だったんじゃないですか。アンチはやってないですかね。アンチはないか。あ、そっか。できなかったですね。でも、フォワードもや
で、サイドバックもやってって感じですね。そうですね。とりあえず、いろんなところにやりました。あれ、もう試合によってあれですか？もう割と直前に、そのあたりは監督から言われるんですか？あと、まあ、出るメンバーとか、交代した選手とかの兼ね合い含めてって感じでしたね。あともうね、石毛選手はもうキレキレでね、右サイドで。そうですね。はい。自信持ってください。はい。でも、相当自信になった大会だったんじゃないですか、石毛選手は。そうですね。まあ、間違いなく今までサッカーしてきた中で、一番自分にとっては、濃い内容の時間が過ごせた、大会だったと思いますし、まあ、あの大会の後やっぱり、まあ、プロ契約してもらったりとか自分の周りの環境がやっぱり変わったりもしたんで本当に自分にとって大きな大会だったなと思います。結局本戦で3得点ですかね。文也選手と石毛選手が3得点すごいよね。あ、そうだ。これね、大会の戦績もあるんですね。これも皆さんに見ていただきましょうか。そのメキシコ開催の2011年の、ワールドカップ、U17 ワールドカップなんですけれども、今画面の切り替えで皆様にも見ていただこうと思いますが、まずグループステージ、初戦がジャマイカ戦、1対0の勝利。で、第2戦、フランス戦、これがね、1対1で石毛選手のゴールがあって、追いついて、引き分けで終わったっていう試合だったんですけど、で、グループステージ第3戦が3対1、アルゼンチン相手に勝利を収めました。これ、深井選手はこの予選、はい、グループステージ3試合全部出場されていたわけなんですけど、初戦はまず結構なんかこうあれですよね、多分緊張感ある中で相当難しい戦いだったんじゃないかと思うんですけど、振り返っていただくと覚えてます？はい、そうですね。一番みんなやっぱり硬かったなっていうのは覚えてますし、やっぱり初めての世界大会だったので、僕としても、僕ベンチだったんですけど、すごい緊張してましたし、まあその中で、なんとか1点取って勝てたっていうのは、この後のいい成績につながったんじゃないかなと思います。で、この第2戦のところで、川口選手、はい、フランス戦の1対1の引き分け、これがね、この大会の川口選手の初出場の試合でもあったわけなんですけども、はい、これは結構あれですよね、チームとしても相当キーポイントになった試合というかね、相当強い気持ちで臨んだ試合だと思うんですけども、どうでした？まあ、リーグを突破するためには、まあ、引き分け以上っていうのは絶対必要だったんで、その中でやっぱりフランスっていうとちょっと身構えるところありましたけど、それでもなんか自分たちのサッカーを貫いてボールキープしながらやれてた印象はあります。石毛選手、PK ゴール決めてますけど、 PK 取ったのも自分だったっていうシーンも覚えてます？はい、覚えてます。どうでした、フランス戦？まあやっぱり、まあ、今直樹も言いましたけど、フランスって聞くと相当強いんだろうなとか思ってましたけど、いざ始まって自分たちがこうボール動かしながらプレーしてるとそんなに強くないなっていうか、思ってたよりですよ、強かったですけど自分たちも多分全然これやれるなっていうのは、この、まあ、ジャマイカもよりもやっぱフランスやアルゼンチンの方がリーグ戦厳しくなるなと思ってたんで、まあ、フランス相手にこう試合しながらチームとしての手応えをかなり感じながらプレーしてた記憶はあります。皆さん萎縮せずにすごい生き生きとプレーされてましたもんね。僕らもね、さっき直前にも YouTube とか見ながらね、はい、わあ、すげえ花のあるサッカーだなみたいな。本当に面白いサッカーですね。2人からもどうです、選手たちに。ツイッターの方でですね、はい、質問が来ておりまして、あわやさんですかね、川口選手なんですけども、うん、フォワードにこだわりたかったのかどうかっていうのを聞いてみたかったになるでいや、まあ当時の吉武さんが新潟で
代表の活動してる時に僕選ばれてなかったんですけど、そこでたまたまお会いする機会があって、でフォワードだと厳しいけどサイドバックだったら代表入れるぞって言われたんで、それでまあその時は何の迷いもなくサイドバックしましたけど。それで迷わないのすごいですね。まあ、代表入りたかったし、そういうところでやってみたかったんで全然迷わなかったですね。これちなみにあの他の3人挙手制でいいですか？サイドバックになって生き生きした中は口直樹って思ってた人よかったよかった、ありがとうございます。やっぱその発表ですね。いやでも最初違和感しかなかったですよ。ああそうなんだ。フォワードじゃなくてサイドバックっていうのは、フォワードからサイドバックってやっぱり結構難しいですか、仕事量というか。僕ですか？はい、川口選手。まあ難しいんだと思うんですけど、当時は分からないすぎて正解が何かも分かんないし、分からないことが分からなかったんで、なんかただ言われたことをひたすらやってました。わー、かっこいいですね。本当に吉武さんとの出会いで本当に人生が変わったんですよね、うん、そうですね。フォワードだったら多分オルンガみたいにはなれないんで。なかなかだと思います。オルンガと比べるとなかなかどの人もなれないですけどね。文谷選手、フォワードへのこだわりはなかったんですか？いや、僕もともとそんなフォワードだったんですけど、いろんなポジションも一応やってはいたんで、あんまりこだわりはなかったですね。私、まあ、直樹も言ったんですけど、やっぱ代表に残りたいっていう一心だったんで、ポジションとかあんまりこだわってる場合じゃなかったっていうのが正直なところです。なるほど。すごいですね。あの YouTube の方もたくさん、あの素人ユナイクさんから、うん、川口選手にエールなんですけども、和製オルンガということで、これから目指されるぞ。ポジション変わったのに。いや、もう無理です、あれは。目標は高すぎるということです。あ、石毛選手、ナマコキングさん、石毛選手も一時期サイドバックやってましたねという。はい、やってました。サイドバックはどうですか？難しかったですか？あ、今年の最初、怪我する前やってて、試合とかも使ってもらってたんですけど、まあ、今年のエスパルスの最初のサッカーは、かなり特殊だったんで、もうサイドバックがサイドバックの、本来のサイドバックの仕事あんま求められなくて、攻撃の部分をすごく求められてたんで、なんか、それはそれですごい楽しかったです。けど、相手にドリブラーとかがいてマークつくってなった時はもうしんどすぎますね。そうですよね。はい、一番走んなきゃいけないですもんね。はい。すごいな。僕から質問いいですか？あの、この、これだけの豪華な面々で、もう皆さんあのすごい選手ばっかりだと思うんですけど、その合流してこの選手すごいなって思った選手いらっしゃいますか？最初川口選手にお聞きしてもいいですか？すごいなですか、はい、誰だろう。いや、みんな上手くてすごいなと思ったんですけど、誰だろうな。あ、中島翔也選手とかはやっぱり、まあ、僕が新潟であっちがヴェルディっていうのもあってちょっとビビってた部分はあるんですけど、正直それでもなんかこうなんていうんですかね、サッカーをやる姿勢とか、あとは普段からなんかサッカーボールをずっと蹴ってたりとか。すごい、翼くんじゃん。翼くん、本当にリアル翼くんでした。そういうの見たら、あ、すごいなって思いました。文也選手はこの選手すごいなっていらっしゃいました？僕、今までこの代表3人すごいなと思った。3人、はい。思った選手がいて、1人目が、秋の記録。で、なんか本当にもう今までこんな少ないタッチでボール取られない選手が、判断早くて、ボール取られない選手がいるんだなっていうのを13歳か14歳、14歳の時に衝撃を受けて、で、翔也も13歳の時に衝撃を受けて、あの、なんか、代表の合宿中に、
試合見に行ったんですよ、プロの。その時にスタジアムまで歩いていく時に小さいボール持って来る人来る人をドリブルで抜いていったんですよね。え、はい、それ見た時にはなんかもう全然違うなっていうか、こいつにはかなわないなっていう印象ありますし、あとはやはり南野匠がすごかったですね。ゴール前の鋭さというか嗅覚みたいなものは今まで見た中でやっぱり一番衝撃的でしたね。へえ。この3人は、はい、初めて会った時はびっくりしました。お二人がヨーロッパとかに移籍された時って連絡っていただきました？海谷選手、あ、中島選手と南野選手が、いや、移籍した時は全然ニュースで知りましたけど。あ、そうなんですね。聞くない聞くないな、気まずくなってしまった深井選手はこの選手がすごかったなっていう選手いらっしゃいました？僕もやっぱり翔也が一番衝撃的だったなっていうのは覚えてますね。中島翔也選手、いやーすごいです。石毛選手は、僕は文也と直樹と和樹ですかね優しいすごいな、接待が接待がすごい、最後に持っていきましたね詳しく聞かせて、詳しく詳しく聞かせてくれて、あんまないから掘らないで。あんまないから掘らないで。あんまないで。ないんだ。もういいんで。人笑いでいいの。あのオレンジバックの人いいな。いいですね。決定力ありますね。だってエンブレム映せないんだもん。隠してますから今。ずっとね、逆にね。まあでも、こうやってお話聞いててもすごくいい間柄で、今、ね、大人になった後もずっと関係がつながってるっていうのがもう見ている方みんなに伝わってる部分だと思うんですけど、我々アルビを応援している側の人間からするとですね、早川選手が筑波大を経てアルビのトップチームの一員になって、いやーさあこっからだ、開幕戦でもいきなりピッチに立ったぞっていう時のワクワク興奮はまあ今でもよく覚えてたりはするんですけど、その先白血病と診断されての闘病生活、そこからのリハビリ、長い間ピッチから遠ざかる時期もありました。早川選手、その間もこの94ジャパンのメンバーとのそのつながりというかサポートがあったっていうふうに聞いているんですけど、そのあたりどうでした？はい、そうですね、この今出演してくれてる3人初めですけど、本当に各地でみんなが先頭に立っていろんな活動をやってくれてたっていうのは僕自身すごい力になりましたし、やっぱりピッチで、何よりピッチでプレーしてるみんなを見るのがものすごく力になった部分があるので、そういう部分でやっぱりみんなにものすごく助けてもらったなというか、なんだろうな、後押ししてもらったなということは感じてますね。ちょっと冒頭でじゃあお伝えしたんですけれども、もう一度説明しますと、本日の配信のギフティング、こちらのスーパーチャットの収益が、日本骨髄バンクに寄付し、骨髄バンク事業の推進に役立てられるということで、日本骨髄バンクってどういった活動をされてるんですかね。文也選手、お聞きしてもいいですか？はい、骨髄バンクではですね、ドナーさん、骨髄移植をする際のドナーを登録をしたりだとか、それにマッチしたものを必要とする人に届けたりっていうような活動があるので、僕自身もそういう骨髄バンクさんを通じて移植をさせてもらったので、何か今回こういう活動で少しでも力になることができればいいかなとは思ってます。早速今、国尾吉田さんから頑張れ94世代ということで、スーパーチャットありがとうございます。ギフティングありがとうございます。今日そのギフティングしてくださった皆様のその収益をですね、日本骨髄バンクに寄付をして、はい、役立てていただきますので、引き続きまだもうちょっと時間ありますからね、はい、ご覧いただいている皆様もご協力をよろしくお願いいたします。お願いします。川口選手はでもどうでした？その早川選手の病気の話聞いたときは。
そうですね、僕ちょうど清水に在籍してた時にだったんで、石毛と一緒にそのニュースを見て、まあ、まずショックというか、まあ、その病名を聞いただけだといまいちこうパッとどんなものかっていうのは分かんなかったんですけど、それでもこう大変な病気だなっていうのは分かったんで、あ、本当に大丈夫かなってすごい心配になりましたし、けどこう何ですかね、一回夏ぐらいに文也君に会いに行った時に、なんかその時は自転車こいでたのか、ちっちゃい自転車を病室でこいでたのか、まあ、それで元気な姿を見れてちょっと安心したのを覚えてます。その時石毛選手もじゃあ一緒に何かできることないかななんていうふうに取り組んでたんですか？そうですね、まあ直樹がやっぱ新潟でから来てたっていうのもありますし、うん、まあ本当にこうなんだろう、まあ本当まさかというかそういうあれだったんで、まあ、直樹と一緒にいろいろ話したりとかいろいろはいやってましたね。この二人あれなんですよ、エスパ行った時に写真送ってきてくれて、はい、ちょっと今見せていいですか？あ、ぜひ、あの、映せないやつでなければ、あ、あ、いい笑顔。これは添えられたメッセージを聞きたいですね、これ。この写真とともにどういう言葉があったんですか？いや、なんか待ってますみたいな。あ、送ってきてくれて、結構病室で笑いましたね、ちょっと。いや、でも、いいね。送られてきたら嬉しいですよね。そして、スーパーチャットたくさんいただいております。ありがとうございます。加藤トームさん、献血もドナー登録もできない体なので、スーパーチャット送らせていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。笹NYB さん、治りましたが身内も同じ病気でした、わずかばかりですがスーパーチャット送ります。ありがとうございます。ありがとうございます。まるちゃん新潟さん、白血病と戦っている人たちのために、スーパーチャット送ります。ありがとうございます。ありがとうございます。たくさんいただいてますね。スカさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。灰色の空重い風さん、はい、いただきました。ありがとうございます。スムスムさん、札幌公式で紹介されてたので来ました。あ、そうなんです。ありがとうございます。ありがとうございます。マリーさん、早川選手応援しています。バイコンサドーレサポーターと。ああ、ありがとうございます。すごい。すごい。はい、皆さんありがとうございます。垣根を越えてます、ね。うん。あら、じゃあ深井選手にもね、コンサドーレのサポーターさん今送ってくださいましたから、深井選手、あの早川選手がそこやってね、治療に入ってリハビリがあってまたピッチに戻ってきたっていう時はどんなお気持ちで見てました？そうですね。僕、おばあちゃんが、たまたまその、同じ病気で、亡くなっちゃったんですけど、なので、その病気がどれほど厳しいのか、辛いのかっていうのは、見てきたんで、本当に、厳しい戦いだなっていうのは、分かってたんですけど、まあでも、なぜか分かんないですけど、まあ、フミヤだったら、まあ、きっと乗り越えてくれるだろうなっていうのは、なんか、自然とそういう気持ちではありましたし、まあ、そのために、あの、僕も、大怪我で何回も、サッカーから離れてたんですけど、それを乗り越えて、自分がピッチで活躍することによって、何か、フミヤに刺激を与えて、頑張ってもらえれるんじゃないかなっていうふうに、ずっと思ってたんで、まあ本当に帰ってきてくれた時にはすごい嬉しかったですし、また一緒にサッカーしたいなっていうふうに、ずっと思ってました。深井選手は写真送ってないですか？写真は送ってないですね。いやでもあれですね、和樹は、あの、断るごとにいつも、体調どうとか、あの、連絡くれてて、でも、そういうやりとりすごく多くしてましたね、和樹は。かっこいいですね。はい。あの、早川選手もね、だって、あの、一時期は、ちょっとあんまり人と会いたくないなっていう時期もあったっていうふうに
そうですね。おっしゃってましたもんね。はい。塞ぎ込んだというか、そういう時期もあったんで。まあでもやっぱりこういう、なんていうんですか、本当に苦楽を共にしてきた仲間からのメッセージとかってものすごく嬉しかったですし、うん、やっぱそういう仲間がいたからこそっていうのはものすごく感じますね。なんかでまた同じチームでっていうのが皆さんそれぞれね、それこそ青いユニフォーム着てとかもあり得る話だしね。もしくはオレンジっていうこともあるかもしれないです。あ、オレンジっていうのもありますよね。まあ今、オレンジの人いますしね。石毛さんって言っちゃったよ。さっき背負ってくれてるところはただのオレンジしかないんですけど。スーパーチャットたくさんいただいてありがとうございます。N ひろしさん、気持ちばかりですが送ります。ありがとうございます。キングキクさん、ふみや、声小さいぞ。そんなことない。そんなことありがとうございます。不安大工さん、先ほどもいただきましたけど、もうちょっと出します。ありがとうございます。ありがとうございます。エリッコさん、私も献血もドナー登録もできない体になりましたので悔しいです。ちょびっとですが送らせてもらいます。ありがとうございます。ありがとうございます。アルビサポウッチーチャンネルさん、今回企画していただきありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。一郎圭さん、支援します、コンサドルサポーターですと。ありがとうございます。アブソルさん、深井選手のツイートで早川選手が闘病生活していることを知ってから応援しています。わずかばかりですが、と。ありがとうございます。あ、すごい、皆さんたくさん。ちょっと読み切れないかもしれないです。すいません。ありがとうございます。紹介していいですよね。ヒロ、もろもろもね、ヒロ、神さん、友人の力になりますようにと。ありがとうございます。ありがとうございます。秋、圭、コンサさん、早川選手と骨髄バンクと和樹とゴメスのために気持ちだけですが送ります。ありがとうございます。ゴメス選手まだね、愛されてて嬉しいですね。ビッグニューハイブライドさん、身内の猛反発でドナー提供は保留していますが少しでも送らせていただきます。ありがとうございます。向谷千尋さんですかね。深井くんが早川選手のことをいつも発信してくれていたので勝手に身近に感じています。コンサドーレサポーターです。ありがとうございます。ありがとうございます。たくさんありがとうございます。ぜひ見てくださってる方、そんなご協力もちろんですが、質問メッセージもありましたら合わせてよろしくお願いします。予定時間までね、もうあと3分ぐらい。やばいやばい。今出てくださってる4人の選手の皆さん、もう9時から用事があってっていう人いませんか？大丈夫ですか？ちょっとぐらいの延長大丈夫そうですか？大丈夫です。大丈夫です。ね、まあ、お風呂沸いてるから。この流れでダメとは言えないですもんね。すいません。すいません。もうちょっとだけじゃあお付き合いいただきながら、じゃあ、まず、メキシコ大会、ワールドカップ、はい、決勝トーナメントの、振り返りとか、ブラジル戦のことかな、ちょこっとだけ、お伺いできればと思うんですが、最後の戦いとなった準々決勝のブラジル戦が2対3、3点取られた後に2点取って、あと一歩っていう素晴らしい試合を見せてくれたわけなんですけど、そうですね、この試合ゴールも決めてますしね、早川選手、はい、最後のそのブラジル戦、まあこれ本当激戦でしたね。最後の最後までね、粘った試合でしたよね。そうですね、ま、ただやはり最初に点を取られて、そこからまあ追い返すっていうんですか、なんていうんですか、巻き返したっていう部分はあるんで、正直ブラジルが少しペースを緩めたのかなっていう部分もあったのかなと思うんですけど、ただやはりそこでやっぱりブラジルって、まあ、サッカー王国と言われるブラジルと対戦できたっていうのは多分僕らにとってものすごく大きな財産だったし、あれがあったからこそ多分おのおのがいろんな道に今も進んでるんじゃないかなと思うんで、本当にやれてよかったなっていう思いがあります。今日出てくれてる4人の選手、実はこのブラジル戦に関して言うと、全員フル出場だったわけなんですけど、まあ、深井選手、難しさ、相手の強さもあった一方で、でもやれるぞ、俺たちっていう気持ちも結構強くなったんじゃないですか、試合の中でも。最初はやっぱり、ブラジルの能力の高さに、ちょっと圧倒されちゃった部分がありまして。その時、ピッチもかなり悪かったんですけど、僕たちはパスをつないでっていうサッカーで、そのピッチが悪くて、あまり最初の方はうまくいってなかったんですけど、その中でやっぱりブラジルの選手は、何もなかったかのように自分たちのプレーを普通にやってたんで、やっぱそういうところでも違うなっていうのは思いましたけど、でもやっぱりブラジルが、まあ、
点差が開いて緩めたのか疲れたのかは分かんないですけど、途中からやっぱり自分たちのサッカーができたっていうのは、すごい自信になりましたし、その強いブラジルを本気にさせれたっていうのは、今の自分たちにすごい生きてるんじゃないかなっていうのは思います。あれ、川口選手、相手の左サイドに結構強烈なのがいたんですよね、あの試合ね。はい、やられました。いやでも本当に技術の高さは想像以上っていうか、まあ、和樹も言ってましたけど、本当にピッチが悪かったんですけど、その中でも普通にサッカーしてきて、前半なんかはもうこいつらすげえなと思いながらプレーしましたね。あの時同じ右サイドであれでしたっけ、石毛選手と川口選手でしたっけ。そうです。もう石毛選手、ちょっともうちょっと助けてよ守備の方でぐらいの感じだったんですか。そうですね。いや、そうですね、まあ、対人とか結構自信持ってやってたんですけど、それでも止めきれなかった場面がたくさんあったんで、はい、すごい悔しい思いですね。石毛選手はあの攻撃面では、ね、やれるぞ俺たちっていうのもいっぱいあったと思うんですけど、きっと。まあでもやっぱみんなが言うように、前半は本当に相手のうまさにやられてしまって、まあ、自分たちがまあベースを握れるようになってからは手応えを感じながらプレーはできましたけど、まあ、やっぱサッカー90分通してできないと結果もついてこないんで、まあ、そこは本当にブラジルとの差を痛感させられましたし、まあ、本当に一人一人はとてつもなくうまかったなって今でも覚えてます。またブラジルとやりたいっていう方はどうですか。ねえ、見たいっすね。見たいっすね。どうぞどうぞ、お二人からも。いや、ということでございます。ちょっとたくさんですね、今日コメントの方いただいてました、うん、ありがとうございます。はい、いや、これですね、いっぱいですね、質問の方が来ております。ちょっとスーパーチャット、あの選手の皆さんは最後に読みますか、ね、じゃ質問来てるんですけれども、はい、キラーパスだな、ナタデココさん、代表での面白いエピソードを聞きたいですというちょっとキラーパス飛んできてますけれども、我こそはという人がいたら、これはちょっとでも、なんか、あれですかね。今だから言える、吉武監督の、ここが、っていうのありますか。もっとややこしくなったの、もっとややこしくないですか、ね、今だから言える。あの、なんか、メキシコで過ごしてた時の選手たち同士のこととかなんかね。あ、そうです。メキシコですもんね。メキシコ。僕、メキシコじゃないですけど、はい。アジア予選だったら面白いの持ってます。あ、ぜひ聞かせてください。僕試合中腹痛くなっちゃって、試合中途中でピッチ出てトイレして帰ってきました。そんなことあったんですか。はい。試合中ですか。はい、試合中です。もうめっちゃ腹痛くて。それはあのハーフタイムとかではなくて。はい、もう試合中です。え、ずっと調子悪くて、はい、これちょっと足伸ばしたらいっちゃうなと思って、ちょっと行ってきます。一回外出て、はい、行ってきました。トイレで、はい、トイレでしょ。じゃあ地上じゃダメでしょ。一瞬トイレ待ちで10人になった時間があったってことですか。はい、ありました。そんなことあるんですか。それどこにいた時ですか、アジア大会。あのウズベキスタンに。あ、はい、それ監督には試合前に伝えてなかったんですか。いや、言ってないで、試合の途中でちょっと一回出ていいですかって言って出ました。理由は何も告げずに心配されません。どうしたお前。戻ってきたら交代されてたっていう可能性もありますもんね。そうですよね、もしかしたら。それは他の皆さんも出てる大会ですか。カズキは出て出てた、出てた。ねえ、クズですよ、ね。俺も出てました。出てました。カズキさん、深井選手、どうでした、それを見た瞬間って。
いや、もう試合か、その、世界大会かかってる試合なんで。本当ですよね。まあでも、その、やってる時は全く、試合に集中しすぎてて、フミヤはいなくなったっていうのは僕は全然気づいてなかった。お、まあ、気づかなかったですね。いやまあ確かにね、世界かかってたけど、俺も自分のいろんなものと戦ってたわけですね。いろんなもの背負ってたものを、うん、試合中に一度捨ててそれすごいな。え、川口選手はどうでした、そのシーン覚えてますか。覚えてます、覚えてます。あー、なんか外に走ってってどうしたんだろうと思って、たらなんかスパイク変えるとかならよくあるんじゃないですか。だからそれでかなと思ったらロッカーの方に走って行ってたんで、どうしたんだろうと思って、後々聞いたらそうだったんで、その時はめっちゃ笑いましたね。その試合はもちろん、宮さん、その試合は勝ったんですか。勝ったよね、あれね、勝ったよね、ギリギリ勝ったんだよね、確か。どこでしたっけ、相手。東ティモール、東ティモール、東ティモール。あー、ギリギリ勝ちましたね。ギリギリ勝った。すごいな、一時それで点取られてたら恐ろしかったんですけどね。10人になる。いや、でも、あり得る話ですよね、それ。それはどうしようもないもんね。どうしようもないですよね。本当、スリリングな試合でしたね。スリリング。確かに、スリリングな試合展開的にね。いろんな意味で競ってたんだけど、それって。すごいですね。もう一つぐらいいけます？Q4 ジャパンとはちょっと関係ないかもしれないですけど、はい、うんうん、質問ですか。質問です。はい、あの、皆さん、あの、今年、外国人監督を経験されたということで、日本人監督とは違いがありますかという質問を、板海人さん、いただきましたけど、どうですか。じゃあ、深井選手、どうですか。そうですね。ミシャーさんは、すごい、まず、サッカーの戦術ももちろんすごいんですけども、人間性がまず素晴らしくて、一人の人としてすごい尊敬できるような、振る舞いだったり、僕たち選手のことを本当の家族だと思って、自分の子供たちのように扱ってくれるんで、まあ、この監督のために、全力で やって勝たせたいなっていうふうに毎度毎度思わせてくれるような監督ですね。じゃあ石毛選手どうですか。うん、そうですね、なんか外国人の監督だからというよりかは、まあ、僕は今まで何人も外国人の監督も日本人の監督も経験してきてますけど、まあ、もう本当にその人その人の色なのかなとは思います。だから日本人の方、外国人の方っていう差があるというよりは、もうその人その人の、まあ、選手へのアプローチの仕方だったり、戦術の落とし込み方だったり、そういうものは、はい、特に日本人と外国人だからっていうものはないのかなとは僕は思いますけど。すごいな、石毛選手、面白さだけじゃなくてこのこういうねお話をまとめる力が素晴らしい、はい、ということでございますありがとうございます。ということでございまして、そろそろお時間ということで、ちょっとスーパーチャットの方でですね、たくさん来てるんですけども、はい、あのちょっと時間内に全部コメント紹介できませんので、ちょっとお名前だけ申し訳ありませんが、紹介させてください。お願いします。XXX さん、小野沢博さんですかね。ビンタンさん、栗原康介さん、AA さん、はい、リオさん、加藤恵梨香さん、ゆうあおきさん、ひとみ5310さん、はい、えりこさん、さくらさん、丁寧つねこさんから、うん、スーパーチャットいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。皆さん、本当にありがとうございます。ありがとうございます。はい。というですね、特別バージョンのアルビオンラインスタジアムを展開してまいりましたが、2011年のメキシコの U17 ワールドカップが今回、まあ、メインの話、9年前ですけど、もう間もなく2021年になりますから、まあ、約10年前だったじゃないですか。で、この先まだまだサッカーをきっと続けていくであろう4人の選手の皆さん、どんな風に
今後の、成長といいますか、こんな選手になっていきたい、こんな風に将来像を持っている、もちろんまた代表でこのメンバーでっていう気持ちも含めてなんですが、それではまずじゃあ川口選手、どんな思いですか、はい、今後に向けては。そうですね、やっぱり94で戦った仲間が今代表の中心選手として戦っているので、僕もそこでっていうのはもちろん目標としてありますし、まあ、あとは今柏レイソルでプレーしているので、その中でしっかり活躍して、まあ同じようになりますけど、また94のみんなと同じピッチで戦えるように頑張りたいなと思います。はい、それから深井選手いかがですか。はい、僕はもちろん選手として、日本代表を目指したいっていうのはもちろんそれはあるんですけど、僕の場合、前十字靭帯を3回切って、まあ、普通の人は多分1回やっただけでもかなりいろいろと、難しいサッカー人生になっちゃう可能性があるような怪我なので、それを僕は今3回やったってことで、そういった人たちの希望になれるように少しでも、いいキャリアを積めればいいなと思ってます。ありがとうございます。石毛選手はどうでしょうか。僕ももちろんみんなと同じようにもう一度代表のユニフォームを着てプレーしたいという気持ちをすごく強く持ってますし、まあ、和樹が言ったのもありますけど、まあ、僕もこの2年怪我に本当に流されてしまったので、まずは来シーズン怪我なく、まあ、自分の力を全てピッチで出せるように、まあ、しっかり準備していきたいなと思ってますし、まあ、本当に自分はまだまだできると自分の可能性を信じてこれからもプレー続けていきたいなと思ってます。はい、ありがとうございます。早川選手はどうですか。そうですね、僕もやはり、まあ、自分自身のコンディションを高めていくっていうのはもう大前提ですけど、ピッチに戻ってきて何が一番嬉しいかっていうと、やっぱりこう今までプレーしてきた選手たちと、まあ、94ジャパンのメンバーとピッチで会ってプレーできるっていうのが本当に幸せですし、やはりその中でサッカーできる喜びだったりサッカーの意義みたいなものをすごく感じる部分があるので、やはりそういうものを自分自身もこれからもっともっとピッチで表現したいですし、そういう喜びっていうのをたくさん自分の中にも経験して、もっともっと自分がプロとしていろんな幸せなキャリアを積んでいけるようにやっていきたいなって思います。まずはこの今いる3人のところまでなるべく早く近づきたいなというふうに思います。はい、2020年はね、新型コロナウイルスの影響もあって、スケジュール的にもすごくタイトだったと思いますし、疲労の面とあと怪我の面と、ゆっくり休む時間作るのも多分ここから先いつもと違う過ごし方で大変だと思うんですけど、まず心を元気にしてもらって、2021年皆さん素晴らしいシーズンになるように我々も応援しておりますので、なんかまた機会があったらこうチームの垣根を越えたこういう企画もぜひ皆さん引き続きよろしくお願いします。お願いします。楽しい時間を本当にありがとうございました。ありがとうございました。ということで第21回アルビオンラインスタジアム94ジャパンスペシャルなんですが、この辺で終了と。すごいですね、アディショナルタイムが14分ありました。そんな長い試合でしたね、それはね。ね、いや、貴重なお話いっぱいもらいました。ありがとうございます。皆様どうもありがとうございました。あと、改めまして、スパチャコメントをお寄せいただいた皆様も本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。2020年の12月の29日、だからもう年の瀬のオンラインの企画だったんですけれども、皆様、2021年、良いお年をお迎えください。改めて今日参加してくれた選手ご紹介させていただきます。川口直樹選手、それから深井和樹選手、石毛秀樹選手、そして早川文也選手で、司会は私立石由紀と敵心秋山智文と敵心小谷一でした。お送りいたしました。皆様どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さん良いお年を。良いお年を。